今日はですねバイカーズパラダイス南箱根の方で、うちのチャンネルのちょっとしたイベントがございまして、スペシャルゲストが来てくれております。ご紹介しましょう。愛知県が生んだひき肉王子、辛いことがあっても涙は流さねえ、流すのは肉汁だけだ、ハンバーグ師匠です。おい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 、忘れちまったか。俺だよ、俺ハンバーグだよ、ハンバーグ。よろしくお願いします。ジュー、映してください、私の師匠お願いします。映してほしい上に、はい、前工場が出づらいですちょっともう、はい、見切り発車で行ったんで。見切りでよろしく、はい、お願いします。ちょっとね、今日師匠と一緒にさっきトークイベント、はい、トークの、トークショーをやって、はいはい、でこの後ちょっとね、うん、今日こんな風にバイカーズパラダイスで皆さんいろんなバイクがいるんですよ、うん、なのでちょっと皆さんの愛車をね、うん、ちょっと紹介してもらおうと、うん、愛車自慢してもらおうということで、ちょっと珍しくロケ的なことロケだねしますんで、ちょっと声かけていきましょう。いいよ、ハンバーグ。誰か愛車自慢 してくれる人いませんか、はい、あ、出た。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。お互いに取り合うスタイル取り合う間に入るスタイル出ましたじゃあバイク見せてもらっていいですか。はい、ハーレーのスポーツスターです。スポーツスター、僕と一緒ですね。私もスポーツスターの48というモデル乗ってますから。48は今すごい値段が高騰してますね。え、なんかね、200万超えてます。スポーツスターのパパさん XL です。パパさんこのサイズいいですよね。うわー、なんかいろいろやってますね。かなりいじり込んでます。あら、まあ、タンクもこれオリジナルでペイントしたんですね。これは自分で塗装しました。え、自分で缶スプレーで塗装しました。え、マジっすか。オートバックスで日産キューブのこのパールグレーを調合してもらって、うん、それで黒に塗って、そのグレーを塗って、このレタリングはムーンアイズのワイルドマン石井さんにやってもらいました。すごい。自分で塗ってこんな綺麗になんねや。タンクと前後フェンダーですね。フェンダー、あ、ほんまや、これフェンダー、これ同じデザインなんだ。はー、すごいね。んで、あとはホイールは、ホイールはこれミスミの、ほんほんほん、削り出しの。うわ、すごいいいホイール。あー、でももう細かいとこもいっぱいねパーツ変えてますよね。これはケンズファクトリーがほとんどですね、みんな。グリップと、あ、はいはい、グリップと、うん、全部統一して一緒なんですね。いかつい。しかもそんな中、この可愛いやつ、こいつなんですか。こいつはこれは明日天気になれっていうてるてる坊主です。可愛いバイク神社っていうところのお守りですね。すげえ、ウインカーがこれですよね。いいですか、触ってもいいですよ。これは本か。本です。本がすごい。このスイッチええな。エンジンのスターターがこっちに移設で、ああ、メーターも移設して。これ何年ぐらい乗ってるんですか。これは11年です。11年、はい、若いですね。震災の年に、震災の年に買って。へえ、思い出深い感じですね。じゃあね、もう売れないです、これはね。もう一生ですね。じゃあどうもありがとうございました、はい、素晴らしいバイクで。ハンバーグ。いいですか、さっきの親子で。本当だ、親子で。あ、親子さんで。これ、はい、私がね、もう30何年前、うん、私が乗ってたオートバイなんですよ。それを今は息子が今年免許取って。うわー、素敵。でまだね、3回目か、いや4回目か。2回目。だから箱根今日ちょっと心配だったんだけど、はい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 、うん、なんとかくっついてきました。これドラマですね。自分が乗ってたバイクもそうなんだけど、うん、あ、じゃない、本人もそうなんだけど、バイクが途中で壊れるかと思って、うん、ああ、そうかそうか、うん、でも自分の乗ってたバイク息子さんに乗ってもらったらめっちゃ嬉しいじゃないですか。うん、売らないでよかったと思う。どうですか、息子さん的には親父のバイクに乗るっていうのは。あんまりね、興味ないんだよね。そんなにけどバイクはすごく乗ってて楽しいです。ああ、そうなんや。なので徐々にのめり込んでいくかもしれない。じゃあ、初バイクがこれってこと。初バイクがこのヴィンテージの。そう、お下がり。へえ、いや、素晴らしい話やな。昭和62年式なんです。これ、川崎のなんていうバイクですか。 Z250LTD って言うんですよ、ね、Z の2班。でも2班やったら乗りやすい。車検がないし、うん、経済的で。それで私がなんか乗ってたんですけど、うん、
私が今ここで。あ、目黒。え、これあの最近のやつ？これ最近のなんですよ。ああ、私はこれ。これ割と最近発売された。ね、そうです。これ目黒って昔のね、昔、ね、昔の川崎、超昔売られてた目黒。うちのじいちゃんがね、昔バイク屋で、この当時の目黒を売ってたんですよ。へえ。そうそう。バイク屋なのじいちゃん。そう、あの一滴バイク屋してたの。わあ、すげえ、これか。これはもうそのままの昔のやつを復刻してる。復刻やけど、まあまあまあ言うても今のバイク。エンジンもすぐかかるし。デザインはその昔のモチーフしてる。うん、昔のモノマネなんですけど、ダブル800っていうやつなんですよ、これ。あ、ベースそうなんや、うん。じゃあ、息子さんの方が古いバイク乗って、お父さんが新しいバイク乗って。あの、一人じゃ走らせられないですよ。途中で故障するから。そっか。こっち乗った方がええんちゃうか。お父さんだってもうこのバイクのことよく分かってるわけでしょ。分かってるからね。わあ、でも素敵ですね。じゃあこれからも安全運転で。ありがとうございます。お役でツーリングされてください。ありがとうございます。ハンバーグ。富士山抜ければ。あ、いいですか。やった。ちょっと奥の方なんですけど。あ、行きましょう行きましょう。今日はあれ？親子です。あ、こちらも親子？はい、え、マジ？すごい仲いいな。親子で行きました。じゃあお父さんは昔からバイク乗られてて、はい、でまあ親の影響とか、まあ、仮面ライダーだったりで、うん、バイクに乗りたいな。仮面ライダーだったり、はい、仮面ライダーの影響で乗るバイク見たいね。どのバイクでしょうか。いろいろバイクありますけども、アジアのセロ2台。ああ、はいはい、 CRF と、あ、このセロ2台か。2台。うわ、親子で同じバイク、すげえ。仮面ライダーっぽい。確かに。それこそ仮面ライダー CRF だったりしますけども。あ、今仮面、え、今の仮面ライダー。そうですね、 CRF なの。はい、すごいな。うわー、セローも名車中の名車ですよね。もう、あ、ファイナルの、あ、ほんまや、ファイナルエディション。へえ、親子で同じ。え、じゃあ同時に買ったんですか。ちょっと増えてるけど、うんうん、本当はさらにもう一台あるんですよ、セローが。え、同じファイナルモデルの別のカラー、赤いカラーが。え、じゃあここの一家にセロ3台。はい、もう一人子供いるもんで。ほう、え、じゃあもう一人の人もセロ乗って3台セロで走ることがあるんですか。すげえな。でもこれは本当セカンドバイクなんで。ああ、もっと大きいのは。あ、そうなんだ。大型は何乗ってらっしゃるの。大型は Z900。 あ、 Z900、 へえ。これは ZRX。 はい、へえ。じゃあ家にバイク5台あるってことですか。いや、なんで、どういうこと。10何台、はい、大型3台でよ、セローが3台と、うん、で ZRX と、うん、あと、なんだっけ、XL の25と、うん、カプと、ディープと、うん、ゴリラと、うん、ホンダのジョイって40年くらい前の3輪。ジョイ、はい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 、赤い。幅広いね。ゴリラもあれば、このモトクロスもあれば、うん、XL でハーレー、ハーレーですか。ハーレーはないね。 XL って何。オフ車です。あー、ホンダのあの赤いやつ。そうそうそう。あー、はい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 。すげー。え、お父さんはじゃあもう昔からバイク大好きで。まあ若干リターンですけど、でも高校の時から乗ってたんで。へー。じゃあお家のガレージ広いでしょ。もう広くないけど通れない。いや、広くなかったらさすがに十何台は置けへんもん。どういうところがいいんですか、セロは。広くてどこでも行けちゃう。うーん、まあちょっとしたね、オフロードとかも走る、林道も行けるし。どうもありがとうございます。ありがとうございます。ハンバーグ、すごい。ぜひ取材してほしい。あ、ありがとうございます。佐藤と言います。あ、佐藤さん、はい、あ、Z ですか。はい、こちら川崎の Z900RS っていう、まあ、ちょっとあの、はい、ハンバーグ師匠とか徳井さんとかのジャンルとはちょっと違うんですけど、はい、ね、あの2017年に発売されたばっかり。あ、2017年モデルか。で、あ、モデルは21年なんですけど、あ、はいはいはい、まだ発売されたばっかりの、要はまあ Z ですよね、うん、Z1 とか Z2 とかの、ね、をコンセプトにした、うん、まあ、令和に蘇った Z。 人気モデルですよね。で、多分あのハンバーグ師匠見覚えあるカラーだと思うんですけど、ケンコバさんが乗ってる。ああ、そうだね、コバさん Z1B の。ああ、そうだ、いわゆる青玉虫っていう、うん、はい、のカラーを踏襲したモデルですね。青玉とか日の玉とか、やっぱ Z このテールね、うん、そうですね、やっぱこのテール、まあ、僕は改造して、まあ、Z テールに変えさせてもらって。あ、変えてんねや。はい、で、Z2 のテールなんですか、これ。そうですね、
もうテールランプもデッツテールランプに変えてますね。こだわってるな。でやっぱりその僕40代なんですけど、まあ、やっぱり Z1、Z2 が欲しいんですけど、今もうすごい高騰しちゃってて、そういう世代っていっぱいいると思うんですよね。でそれがまあちょうどこのタイミングで出てきたっていうのは、もう今バカにバカ売れしてて、これだって街じゃないですか結構。あ、そうですそうです。あのもう手に入んなくて全然、だから一昨年で年間4000台ぐらい売れて、で今その部品コロナの影響で部品とか入んない時に、あの全然欲しくても手に入らないっていう中でも、去年川崎さん頑張って4800台売って、川崎さん頑張ったね。そうなんむちゃ。むちゃくちゃ詳しいというか、もう熱量すごいですね。ちょっとぜひ徳井さんにまたがってもらいたいなっていう。え、いいですか？はい、ちょっと師匠いいですか？あ、嬉しい。倒さなきゃもう無理よ。うわいで、ポジションいいですね。で 900cc 大型なんですけども、車両重量が215キロしかなくて、超軽い軽いんですよ。そう、大型に思えないぐらい取り回しが。あ、そうなんだ、はい、全然中型の600ぐらい、いや400、600でも変わらないぐらいの、でもすごい乗りやすい。師匠乗ってみ、軽い、めっちゃ軽いで、これ乗りやすそう。ハンバーグ師匠が、ハンバーグ師匠が、はい、どうぞどうぞ、失礼します。 Z ミーツハンバーグ。あ、本当だね、わかりますよ。はい、どうぞ。そりゃ売れるわ。本当だ。足つきもそんなに悪くない、うんうん、軽いよ。軽いね、めっちゃね。俺のハーレーに比べたら全然軽い。あ、いいね、このショットいいね。あ、いい、すごくいいですね。これすごい。いいですね。Z の貢献っていうか、まあ、デファ、が、あの排気性、排ガス規制で2007年とかに販売終了になっちゃって、それからもずっとすごいこういった燃料が出てこなくて、で、もう空冷で蘇って、あ、空冷じゃない、水冷で蘇って、そう、もうバカ売れっていう。熱量がすごいんですって。喋り出したら止まらないよね。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ハンバーグ！すごい。すごい。え？僕のバイク。あ、いい、あ、出た。Z つながり。ちょっといいですか？はいはい。ね、これ、今ちょうど横に並んでましたけど、で日の玉って言われる10周年モデルなんですよ。10周年モデル、50周年モデル。ここにエンブレムが、あ、ほんまや、10周年っていうのがあって、でこれ当時の Z1 の11、師匠は何、暑かったの？10特別モデルなんで、ここがってことですか？そのエンブレムが、ここが通常より10万円高いんです。あ、そうなんや。こっちのこういうのがついてるから10万円高いんだ。え、これ何？これスライダーなんですね。あ、スライダー、こんな形になってるの。すごい純正品なんですけど、純正の川崎の。でもだって Z、昔の Z を知ってる世代じゃないでしょ。そうですね。20代、33になるんですけど。33、はい。なんでこの Z にしたんですか？以前 CB1300 乗ってて、はあはあ、で、まあ、あれもいいバイクなんですけど、うん、ちょっと取り回しが結構きつかったので、それでこうネイキッドタイプが好きなの で、それで取り回しなんかいらないかなで、50周年目指ってことで、重いもんね。ちょっと重いですよね。坂道だったりすると、もう取り回し効かなきゃいけない。やっぱ Z いいですか？そうですね。あと軽いし速いですね。ああ。使い方もすごい。曲がってくれる、倒れるんでまだまだ。はいはいはい、はい。こうなの。しくなるね。ねえ。すごいいいバイクですね。いや、これやっぱみんないいバイクって言うもん。うん、ずっと川崎乗り。いや、そういうこと。今回が初めてなんです。あ、そうなん、今までは初めて。16からバイク乗っててずっと、うん、そうか、 CB だったもんね。そう、ずっと16から乗ってて、はい、初めての川崎で初めての Z。 16から乗って初めてのバイクは何やったんですか？ストージ作ったヤマハの ZR っていう。ああ、はいはいはい。そう、それで縁があって、普通に買えないんですよ今、抽選で。あ、そうなん。そう、2月に応募して、6月にやったのをおっしゃってきた。早い方なんですけど、結構これでも早い方、結構早い方なんですけど。じゃあラッキーだったんだ。そうなんですよね。なんかこうネオクラシックのこの流行りとうまいこと折り合いつけてるよね。そうですか。じゃあ結構あちこちツーリング行ってるんですか？ツーリングこれからもう行こうかな。あ、これから。はい。全然ちっちゃい。このテールの違いこうやって見れるの。あ、そうです、ね。いいよね。結構やっぱ長さ違うねんな。ありがとうございます。いやいや、ありがとうございました。ありがとうございました。はい。ハンバーグ。はい。ありがとうございます。いただきます。
まい。出た。スーパー。これはスーパースポーツ。あ、スーパースポーツ。パニガーレ V2 じゃなくて。はいはいはい。今 V4 とパニガーレ V4 と V2 があって、うん、でこれはまた別でスーパースポーツっていうモデルなんですけど。え、現行のラインですかでも一応。これ現行です。あ、そうなんや。はい、じゃあもう2気筒の。そうです。L ツイン。僕も899乗ってたんですよ。あ、そうなんです。はい。これ純ちゃんドゥカティのスポーツモデルでも割とポジションがちょっと楽で、うん、そうなの、街乗りもできるよみたいなね。またがってもらえますか。私ですか。師匠。お二人とも。師匠、師匠がまたがるのコーナーです。お待たせしました。師匠がまたがるのコーナーです。師匠、またがってもらえるんでしょうか。今回またがります。ラッキーですよ皆さん。師匠がまたがると言っています。お邪魔します。じゃあ正面からいただきます。いいですね。ドゥカティテンション上がりますよね。あ、 音がもうめちゃくちゃ良かったら。あ、エンジン音聞きます。聞きましょうか。これ下を下げてもらう。下げる。はい、行きますよ、はい。ドゥカティの音、まあ、どうしてもドゥカティとっつきにくいイメージあるけど、そうです、ね、これだとだいぶ入りやすいんですかね。あの女性でも乗りやすい。うーん、ちょっとまたがってもいいですか。これは乗りやすい。いいですね。結構長く乗ってたんですか、その前のドゥカティ。ね、パニガーレ2台乗り付いて。あ、そうなんです。でもやっぱなかなかドゥカティに乗るときって気合いいるじゃないですか。乗るぞってならないと。でちょっと乗る頻度が減ってしまって、バイクはかわいそうやから売ったんですけど。結構病みつきになりますよね。やっぱね、やっぱ今でもやっぱ欲しいですもん。走ってんの見ると。ハンバーグ。もういいですか。あ、いいですか。やった。こっちの方やります。はい。話聞いてほしいんだ。やっぱ自分のバイクやっぱね、紹介したいよね。あ、出た。R3 出ましたね。私の友達も乗ってます。本当ですか。はい。R3 ってあんまり見ないから。そうね。あ、バイク好きそうやな。もうバイク好きそう。でもまだ今年で免許取って2年のに。あ、そうなの？結構もう16から乗ってますみたいな感じするけど。本当ですか。なんかすごい攻めそうなの。ね。私別のバイク乗ってたんですけど、うん、本当にここのレンタルバイクで R25 をレンタルをして。うん、それ一気に一目惚れをして、で R25 か3かを探してて、ディーラーの人に R3 の方がいいっていう風に言われて、うん、確かに R3 ってあんまり見ないじゃないですか、うん、だからちょっとわずかながらオリジナリティが欲しいと思って R3 にしました。なるほど。へー、すごい。やっぱ R3 乗りやすい？乗りやすいです。 R25 はね、車体の重量がそんなに変わらないんです。うん、1キロか2キロしか変わらないけど、高速道路とかも
クラポピッチの1キロか2キロぐらいですか。好きなバイクには好きなものをつけていきたいんで、はいはい、シールとかもマフラーとかも、はあ、金色も絶対合うと思ったし、はあはあ、青に金ね。でこのステッカーとかは何なの。これは SSTR っていう石川県の千里浜渚ドライブウェイっていう道に、うん、朝日の出から出て、うん、そこから夕方日暮れまでに着くっていうツーリングイベントがあって、うん、それのイベントに出た時のシールのステッカーで。うなぎが出てたじゃん。ああ銀シャリのうなぎ、うん、あそうなん。出てました。出てたよね。あそうなんや。僕は透明からちょっと見させていただいたんですけど、へえ。ちょっとこのアクラボビッチの音聞かせてもらってもいいですか。もちろんでございます。よければまたがってエンジンかけていただいて。ボタン鳴らしてもらって。じゃちょっと失礼します。どうぞ。ちょっとお邪魔なものを出てますけど。いやあ、でも見た目ほど前傾でもないかも、うん、エントリーモデルなんで割と乗りやすいのかなと。R1 とか乗りたいなとかあったりするんですか。やっぱ思いますね。 R1 かもし出るなら R9 とかに出たらそっちの方に行きたい。 R1 はちょっとそこまでかなと思います。 SS っぽいのが好きで最初ネイキッドに乗ってたんですけど、うんうん、途中でなんかつまんないなって思って、でこっちの方が、まあ、そんな出しはしないですけどスピードも出るし、うんうん、走って、あ俺は今バイクに乗ってるって気がして。あいいね。実はこれ父親に内緒で買ってて。ほう。今まで父に内緒の R3。前はホンダの VTR250 っていうバイクに乗ることは別にいいんだ。バイクは別にそれを買って、それを新しくバイクはしばらく買うなって言われてたんですけど、はいはいはい、もう飽きちゃったんで、うん、譲るから俺は金を貯めるよって言って父親に VTR を譲って、こっそり今これを買って乗っています。いいんですか。ダメです。あかん、ね、え大丈夫。 YouTube 出してもいいの。どういうことだ。見てくれないと思うんで。本当見てくれないと思うんで。確かにお父さん得意ビデオ見る可能性だいぶ低いと思うけど、うん、ごめんなさい。お父さんごめんなさい。どうぞ。すいません。お父さん乗ってます。安全運転するようにとはこっぴどく言ってきますので。ちなみにおいくつですか。僕今23歳で。23でバイク人口がこう減ってる中、23歳はなぜバイクに乗ろうと思ったの。きっかけは友達がバイクに乗ってて、うん、もうその時はもう本当に興味なかったんですけど、あもう友達がかっこいいなと思って、うん、バイク乗りたいって思って、うん、あとはちょっとコロナで外出も減ってお金も貯まるようになったので、うんうんうん、免許取ってって。へえ。おかげで世界も広がったので感謝してます。そうね。事故とか起こして お父さん悲しませないようにだけ気をつけてください。ありがとうございます。ありがとうございました。ハンバーグ。若い人結構スーパーバイク乗ってる。あ、うちは一番遠いですけど。あ、いい。あ、全然いいよ全然いいよ。来る途中に雨降ってきちゃって。あ、そうやんな。ドアがこけちゃって。うん、こけた。え、こけた友達いんの。はい、うせやん。あ、よかったね。バイクも大丈夫だったの。バイクのナンバー L 字になっちゃった。あら。ライトカッパカッパで。今日はどっから来たんですか。今日横浜の方です。あ、横浜から。やっぱちょっと洗練された感じ、おしゃれ感あるもんね。おいくつ。今19で今年20歳。おお。今日ここにいる中で最年少じゃない。そうですよ。びっくりした。おじさん多いね。やっぱおじさんライダー多いから。多いの。今日5人で来たの。そうです。ちょっとちょっとかっこええやん。あ、エストレア。昔クッキーがエストレア乗っててね、大阪の頃。で大体こうみんなデザインというか色使いとかがこう統一感あって、よく一緒に走ってるのみんなで。そうです。チーム感ある。チーム感あるよね。クローズ感あるよね。ちょっとクローズ感ある。これ川崎のバルカン。あ、バルカンなんや。へえ。あ、じゃあ古いバルカンをこれもこの状態で売ってた。まあまあまあほとんどそうですね。へえ。すごい。あらあらしい。ウォーキングデッド出てくるバイク。でこっちがドラッグスター。ここは誰の、はい、あ、君の。これどのぐらい乗ってんの。これまだ冬、今年の冬に2月ぐらいに買って、うん、純正で買って、ちょっと
ずつ行って。すごいと思わへん。金があんのがすごい。お金全然ないです。ちょっとずつこう貯めてんねや。そうです。めちゃくちゃ攻撃しようとしてる。しようとしてますよ。横行くやつ。ドリル。敵をここに押し付けたらもうしまいですよ。ここのさリーダー誰の？リーダー？いやいや。リーダー赤いキャップ。なんかツーリングチームみたいなことなの？いや中学の友達、高校の友達の友達みたいな。うん、あ。もう地元全員横浜っ子。で、お母さん。お母さん。だけ聞いてるだけ。ああ。いや、確かに保護者の立ち位置でやったから。ああ、そうなんですか、うん。バイク乗ってたわけじゃないんですか。好きだった。あ、好きだった。好きな男がバイクに乗っていた。そう。ああ、いいですね。昔こういうの流行ったよね。ああ、昔 ね、このね。そうそう。で、この SR が、あ、SR。よう乗れるな、これ。すごいね。ねえ、セパハン、やっぱり若い時しかセパハン乗られへんよな、やっぱな。やっぱり SR どういう風にいじってもハマるよね。そうだね。うん。これが、あ、でもこれもホンダやん。これ何？あ、スピード懐かしい。久々に見た。出たね、みんなね。もう俺ら高校の時やもんね、スピードはね、うんうん。めっちゃかっこいい先輩が乗ってたのよ、これ。アメリカンつったらスピードだったね。そう。いいね、この、やれてる感じがいいよね。あんまり大切にしてない感がいいね。うん。やっぱ、浜っ子、うん。やっぱ浜っ子の感じ、かっこよさあるね。ねちょっと、音聞かせてくれへん？何やねこのかっこいい集団。3人4って何？背番号じゃなくて誕生日です。誕生日か。かわいい。でこのエストレアが、あ、はいはいはい。これもメルカリ、あ、メルカリで18万ぐらいで買った。メルカリで買うたん？10キロぐらい走ったら壊れちゃって。うん。でそれでどうした？自分で直した。この知り合いに託しました。メルカリ初めて会うため、メルカリ売ってるもんね、バイクね。じゃあもうこのまんまや。いや、塗装とか自分でやって。へー。え、これはこのペイントは友達一緒に描きました。うわこれよ。横浜。これが横浜よ。This is 横浜。どういうこと、これ。こんなんできる連れおった。これ何が書いてあるの？これはラッパーの名前書いてある。あ、そうなんだ。バイクにラッパーの名前を書くという発想ある？ない。我々。ないね。ないね。うん、で、そのラッパーはな、コーヒーが好きなの？いや、カフェレーサーだからちょっとコーヒー。そういうことか。カフェレーサーでコーヒー書く発想ある？ない。1970年代生まれ。ないね。ないですよ。ありがとう。ハンバーグ！うわ、刀やん。名車よ。ちょっとこの刀紹介してもらってもいいですか？はい。これでも刀の250で。で、あ、刀2半の方ね、はい。そうなんですよ。いいですね。まだ全然買って半年とかなんですけど。ほんほんほん。今、刀の2半っていくらするんですか？込み込みで、これは60万ぐらい。あ、2半やったらまだそのぐらいで買えんねや。そうなんですよ。もう本当に、2半の400、あ、2半のこの4発も、やっぱ値段高騰してて。うん、うん。刀はちょうどなんか、そのいいぐらい値段で買える。もうあれよ。西部警察のポッポで。そうですね。立ち広さんね。そう。なんで刀にしたの？いや、刀、やっぱり、もともと4発が伸びたくて。うん。で、250が良くて。で、やっぱりいろんな選択肢の中で、一番周りと被んないのが、刀かなっていうのがあって。うん。やっぱり、そんなにこういう場所来ても、あんまり見ないので。確かにね。このシルバーのタンクに、このね、鮮やかな赤とオレンジの間ぐらいのこの色、鮮やかでいいですね。うん。今年で3です。今22で。若いな。若手これ乗る？旧車。これ初めてのバイクで。え、おい。初バイクで。初バイク2半刀？初バイクそうです。若い人も結構多いな今日。あとなんか買う時に選択肢はなかったんですか、はい、他には。そうですね。やっぱりでもスズキのインパルスとか、うん、これとかも買いたかったんで。やっぱでも昔のバイクや。うん、そうなんですよ。なんでその旧車なの？うん、もう昔からやっぱり旧車が好きで。なんか漫画とかで見たとかそういうこと？いや、もう
まあ、もともと親父がそのアメリカの、まあ、古いのとかちょっと好きで、うん、その影響でずっとクラシックカーとかを小さい頃から見てて、で、まあ、乗るならやっぱりバイクもキャブがいいし、うわすごい、ね、23のセリフじゃないよ、すごいな、乗るならキャブでしょ、ハンバーグ、あの ZRX そうです、あとかとかです、これはちょっとさっき見ましたけどね、すごい集団がいましたよ、 ZRX と、はいはいはい、ネファーと、 ZRX とか年式違いとかもあるんですか、年式も そうですね、様々ですね、へえ、ちょっとすげえなこれ、みんなもうオリジナルのカラーリングでは気が済まんのこれ純正のまんまのカラーリングの人が誰一人いない、これだけ並ぶと、あの BM だけ、 BM とあと手前の、あ、手前の ZRX、 奥井さんお願いがあります、はいはい、ちょっとまたがってください。さっき伊藤さんにやってもらって。これ特にすごいな。これもこれまたがってほしいな。これね、またがるとね、うん、全部にまたがらなきゃだめ。いやもう。8台お願いします。これ YouTube 大丈夫ですか？あの反射の方いないですよね。反射だけはちょっとすいません。今お礼見ながら言ってました。お礼見ながら言ってましたね。ボス感ある。ボス感があるから。うわすげえ、さっき師匠にもまたがってもらって、これちょっとどうなってるんですか、説明してもらっていいですか、どうなるってるってどういうことですか、これなんか皆さんチームというかお友達です、ツーリングクラブ、地元の仲間で、あお友達先輩方、へえ、どの方ですか、暴走族ですよね、いやいや、やんちゃしてた仲間でしょ、愉快な仲間たちです、ちょっと俺撮ってないんですよ、暴走族の言い方、おい得意、お前、おい、俺撮ってねえよ、いきます、すごいな、すごいな、本当にお願いします、いきます、これ、皆さんのこのカラーリングいくらぐらいかかってるんですか、自家装です、皆さん自分で自分でえ自家装です、これもこれは違う、え、なんでこんな自分でこんな綺麗に塗れるんですか、そう、そこだよね、なんかそういう仕事やってる、やってないですよ、 YouTube で勉強してこの西風会って何なんですか、あ、これは清風会、セファーだけのオーナークラブで、あ、そういうのがある、このカバーとかもすごいよね、これこれ、え、普通にこういうパーツ売ってるんですか、あ、売ってワンオフとかじゃないんですね、あの下世話なこと聞きますけど、1台おいくらぐらいカスタムフィーかな、徳井さんの1日分ぐらいですよ、いやいや、うん百万かかってるわけですから、サタビルダーズや、サタビルダーズ、サタのとこのチャンネル見えた、こんなとこにも進出した、なんかこの塗装何これ、缶スプレーで塗ったっす、あ、ちょっとこのバイクであのこの感じ、ちょっとザラつきのある結晶風塗装ということで、あのラメ、はいはいはい、キラキラのラメをふんだんに振りかけて、うん、はい、でこうちょっとでこう立体感を出してるっていう、そうですね、結果的にですけど、あ、結果的に、あ、結果的に鼻からこうしようと思ってたわけじゃない、そうですよ、本当はトゥルトゥルにしたかったんですけど、いやこれ俺純正カラーですよね、純正ですね、やっと落ち着いたバイクまた買ったな、ほんま、あの落ち着いた、これは落ち着いてる、うん、とはいえこれも結構だな、かなり金はかかってるね、だってもうこの辺カーボンとかやったりとか、ね、この辺のパーツもなんか俺分からんけどすごそうなパーツついてますよ、これ速そうなパーツ、これも自家塗装、 US エアフォースですから本当だ、これもトップガンですよ、キラキラしてこう、レインボーラメがトンネルの中いいですよ ね、 ねやっぱラメ仲間として分かる、ああラメ好きとしてはわかる、うん、乱反射するというかね、やっぱラメ好きの人が一定数いるね、いるいるいる、この模様は自分で考えたない、なんか割とありそうでない模様じゃないですか、なんかそうです、適当にもう適当なんですかこれ、適当にあ、ただエアブラシでぼかし入れて、じゃあ何なんこの技術すごいな、じゃまたがのこのぐらいで大丈夫でしょうか。ありがとうございます。バッチリでございます。ありがとうございます。またがり終了。すごい。よし八九十。どうしても、はい、アルコールが飲めないんで、はい、バイクなりは、ノンアルコールカクテルを一流のバーテンダーに作らせようと。へえ。で、その今回は一流のバーテンダーの方。はい、
で、これは炭酸飲料で、フィーバーツリーっていうトニックウォーターと、あとジンジャービアっていうのが、すごく生姜が効いたジンジャーエールみたいな。そう、はい、飲んでみますか。深見さん。はい、深見と言います。バーテンダーさんなんですか。はい、へー。これを使ったカクテル。そうです。あ、これがレモネード。はい、じゃあ、どうします。これ足しても美味しいです。じゃあまずそのまま飲んでいただいて、はい、後からこれでちょっと割って味変してもらって。あ、はい、はい、それはじゃあこれじゃない。そうです、もう一個の方。それはラズベリージュースなんですか。ラズベリーとあとグレープフルーツとかいろいろちょっとブレンドして。じゃあいただきます。うん、あ、うまい。うまい。ありがとうございます。ウエッシュジュース、まずこのまま飲んでいただいて、でその後に割って飲んでいただいて、こっちがメディタレーニアンって言って地中海風のトニックウォーター、うん、でこっちがジンジャービアって言って生姜がすごく効いた、まあ、ジンジャーエールみたいなものと思っていただくと。はい、まずはボトルのまま。ちょっと老眼すぎひんか。恥ずかしい。 いやスピードワゴンコンビ揃って老眼すぎんねん。うわ、効いてる生姜。あ、そう、なんていうの、ジンジャーエールのさ、きつめのジンジャーあるじゃん。はいはい、あれよりのあれの上いってる。これが何でしたっけ。こっちは地中海のハーブのエキスを足したトニックウォーター、ね、トニックウォーター。はい、ウィルキンソンよりすごい。ウィルキンソンよりも、まあブランド名言うとあれですけど、よりも生姜効いてます。これはすっごい飲みやすい。ハーブがほのかで。そうです。どれぐらいでいいですか。あ、いい感じです。もうそんな感じで、あとは軽く混ぜていただいて。はい、あ、うまい。あのプール沿いで飲みたいな。あ、うまい。ちょっとリゾート感出てる。リゾート感ありますね。すっごいビキニのお姉ちゃんみたいな。うん、目線バレんようにサングラスしてな。あ、ボーッ。